皆さん、今日も藤沢ピアノ音楽教室 YouTube チャンネルご覧くださいましてありがとうございます。ピアノの先生、野野ひろみです。今日はですね、バルトークというね、ハンガリーの作曲家の作品でですね、子供のためにというね、曲があるんですけれども、今日はこの第1巻の第1曲目ですね、遊んでいる子供たちという曲をね、弾いてみたいと思います。でですね、バルトークという作曲家のね、まあ、名前自体ですね、おそらく聞いたことない方たくさんいらっしゃると思うんですね。彼はですね、まあ、その子供のための曲、まあ初級ですね、初級のカテゴリーにおいてですね、子供がこう勉強する、まあ、曲集において、その音楽的価値の持った曲があまりにも少ないということをですね、危惧していたんですね。で、音楽的その価値を持った曲っていうのは何かというと、やっぱりバッハのようなですね、まあ、優しい曲にはなりますけれども、大砲といって右手のものを左手が真似したりとかですね、右手と左手一緒にこう2人でデュエットをしているような、曲だったりとかですね、あとは彼がよく言っていたのは、そのシューマンの、子供のためのアルバムという曲があるんですけどね、これも非常に情緒豊かでですね、まあ、子供の感性を養うのにとてもいい曲集なんですけれども、まあ、そういった音楽的な教育の的価値を持った曲ですね、そういうものが子どもの、初級のカテゴリーでは少ないということでですね、彼はそういった子どもの、教育的音楽もの教育目的を持った曲をですね、たくさん書いているんですね。で、今日弾く曲も、まあ、そういった意味をですね、たくさん持っている曲集になりまして、まあ、この曲はですね、まあ、そういったことからもコンクールの、ね、課題曲とかにもなったりするんですね。なので今日はですね、ちょっと最初にどんな曲かなというのを弾いてみまして、まあ、その後からね、どういうことを気をつけて弾いたらいいですよというポイントもね、お話ししてみたいなと思います。ではちょっと弾いてみたいと思いますね。音量のバランスとかですね、まあ、はっきり出ないので、ちょっとどれぐらいお伝えできたかわからないんですけれども、いつもね、YouTube でお話ししていることの一つですね、この曲についてはですね、その表題音楽という題名がついているんですね。遊んでいる子どもたちっていうね。で、題名がついている曲を演奏する際にやっぱり大事なのは、こう演奏している人、演奏を聴いている人、両者ですね。両者の間にですね、この表題の感じが彷彿できるような演奏をしているかどうかということですね。ここでまあキーポイントになるのは、やっぱり遊んでいる子どもたちですね。まあ、子どもっていうのはね、やっぱその無邪気に遊ぶわけで、まあ、その楽しそうに遊んでいる様子を、まあ、この曲でバルトークは書いたんですね。で、この曲はまあ4分の2拍子早く弾いてくださいという表記がありますけれども、一番最初のところからですね、やっぱりこの難しいポイントがね、品質してますね。右手と左手のね、このスタッカートスラーというね、この表記ですね、ここのところ結構ね、重たくなるんですね。どうして重たくなるか、スタッカートが重たくなるんですけれども、だいたいお子さんっていうのはですね、もう私がレッスンしていてとてもよく感じるのは、まあ、大人の方でもあるんですけれども、どうしてもまだ指がね、未熟なためにですね、ピアノを弾くときはですね、まあ、重力奏法といってね、こう脱力して指の重みをうまく、この指の支えを伝ってですね、ここで打鍵をするわけですけれども、なので無駄な力はかからないんですね、本来なんですけれども、子供とかですね、まあ、大人もそうですけど、やっぱり指がまだね、この支えがしっかりしていない、そして指をこの打鍵する力がまだないんですね。なのでここをですね、腕で持って押すんですね。押してスタッカーなので離すんですね。押して離すっていうね。で、皆さんもね、ご自身のね、腕でやら、してみるとですね、一番実はよくわかるんですけれども、押して離すとどういう圧をここに感じるかですね。で、ピアノは本当に面白いことに、この圧を感じたような音がそのままそっくりですね、ピアノからこう出るんですね。押して離すとちょっとグッとこう圧がかかりますけれども、これがですね、ピアノになると重たくなるんですね。で、ここ
ここでね、大事なポイントはこのスタッカートをいかにこう遊んでいる子どもたちの様子を彷彿させるかですね。スタッカートスラースタッカートスラースタッカート、そしてここでテヌートが来るわけですけれども、スタッカートはですね、よく私お子さんによくお話しするのはボールをイメージしてくださいねって言うんですね。ボールはポンって落ちた時はこのボールの重さそのもので落ちてくりますよね。これはまさに重力走法と全くこう同じ、考え方なんですけど、重みでストンと落ちるわけですね。なので指で引く時も重みでストンと落ちる、他の力はかからない、押さない、決して押さないでストンと落ちたら、ボールはストンと落ちた瞬間にポンと跳ね返りますよね。でその時にですね、パッてこうボールが落ちた瞬間に向かってくるということはなくてですね、落ちたらこの今度はふわっというこの浮力ね、このふわっとこう上がってくるわけですね。でここのところにこのスタッカートの軽やかさ、遊んでいる感じですね、ここがうまく表現できると、まあ、このそのスタッカートはですね、遊んでいるような軽やかなね音が出るんですけれども、ここはねやっぱり4の指っていうのがまたネックでですね、4は非常に、まあ、弱いんですね、支えが。そうするとふわっとこの重みがかかった時に4の指がぐちゃっと潰れちゃうんですね。こういったところもまあ潰れてしまうとやっぱり重みが指に伝わらないのでいい音っていうのは出ないんですね。なのでここは、まあ、臨機応変にですね、4がもしダメならば、まあ、3の指で支えてもいいかなと思うんですけど、とにかく大事なのは遊んでいる子どものその楽しげな、様子ですね、軽やかな感じが出るといいですね。ですね。で、ここの素でスタッカート一番最初の第一音ですね。そしたらその次の素でふわって上がったものが次でまた落下するわけですね。そしてラでふわっとまた上がるんですね。この動きですね、そうです、ストンって落ちたらふわっと上がって、そしたらその重力でまた落ちる、たーらでラでまたふわって上がるわけですけれども、ここでもう一つ難しいのがですね、スラーの最後のスタッカートの音ですね。ここもねやっぱり大きくなるんですね。ここはどっちかっていうと、まあ、弱くなるポイントかなと思うんですけど、こう飛び跳ねてるような、子供がね無邪気に飛び跳ねてるような様子をここでやっぱり描写しているわけですね。で大体の、方はですね、これは大人も子供も、まあ、全部当てはまるんですけども、スラースタッカートってね、スタッカートが出るとですね、実はそこがね結構ね強くなりやすくなるんですね。でそれは何でかっていうと、やっぱり指を離そうとするんですね。でその時にわっとこう引っかくんですね、こういう風になんかキックするみたいに引っかくんですね。そうするとこれもね皆さんのね指でぜひね試していただきたいんですけど、ファッてこうね飛ぶ時にこう大体の方は引っかくんですね。そうするとここもやっぱりグッという、ね、圧がかかるんですね。この圧が、スタッカートのところにですねアクセントがかかる原因の一つになるんですね。おそらく9割方はここのところでスタッカートにアクセントがつくのはおそらくこの原因だと思うんですけども、ここはふわっと落ちたものがふわっとこう宙に浮く感じですね。この宙に浮く感じをうまく指で浮いた時にふわっとですねさらえるとですね、ここはちょうどいい、まあ、その軽快さが出るんですね。ここが非常に難しいんですけれども、ふわってね、ボールが落ちたものがふわっとこう飛び上がるんだよっていうとですね、まあ、お子さんも結構ねこう想像できると非常によく表現してくれるので、ここをね大体こうボールの気持ちになってごらんとか言うとね結構やってくれるんですね。ところがですね、今度はラの音が消えちゃうんですね。これは何でかというと、入れた時にふわっと浮いた時ですね、指が先に浮いちゃうんですね。指が先に浮いちゃうので、このラの音がですね鍵盤をさらわないうちに上がっちゃうんですね。そうすると今度はこのラのスタッカートの音が消えてしまうんです。聞こえなくなってしまうね。何回かに、まあそう3回か4回かわからないですけど、結構な頻度でですねこのスタッカートが消えて聞こえないっていうことがやっぱりコンクールでありまして、やっぱりここはですねすくいながらラの音でですね、この5の指でスッとさらいながら、鍵盤をさらいながら浮力でふわっと上がるということですね。必ず指で弾く、そう
指で必ずこのラの音を捉えて、捉えながらふわっと浮力で上がる感じですね。でここはこの連続性ですね。脱力でふわストンって落ちたら浮力で上がって、またストンって上がってっていう感じですね。で、3番目のこのスラーの、最後の部分ですね、3箇所目でテヌートが来るわけですね。ここのテヌートもやっぱり難しいなと思うんですけども、ここはやっぱりよく音を響かせてということですね。ここのやっぱり、ところにですね、非常に表情を感じて弾いてほしいなと思うんですけども、ここは2小節で1つの単位ですね。こういう動きになってますね。実は縦の線を見ていくとこういうハーモニーになっていまして、やっぱりこういうところもやっぱその教育的な価値を、まあ、見出して作曲したっていうところはやっぱりこういうところにも垣間見えるかなと思うんですけれども、あともう一つはやっぱりこのアーティキュレーションですね。右手の、スタッカートスラー、スタッカートスラーっていうね、まあ、ここのところのアーティキュレーションで生まれる表現ですね。ここのところをやっぱり上手に弾く。そしてあともう一つキーポイントになるのはですね、やっぱり右と左手のバランスかなと思うんですけれども、左は常にレガートでということでね、書いてありますけれども、右と左手を別々の動きに弾くっていうのもやっぱりこれは難しいことでですね、でかつここは右手がいろんなもう小細工をいろいろしてるわけですね。そうするともういろんなことに注意が払えなくてですね、結構左手が大きくなっちゃうんですね。そうすると遊んでる子どもたちがですね、こうどういうふうに聞こえるかですね、ちょっと弾いてみたいと思いますね。手が喧嘩してますよね。そうすると素朴な感じに全然聞こえない。そして遊んでいる子どもたちのこの楽しげな感じが全然しないですね。なので左手は極力レガートで弾くんですけども、極力弱くですね。そして右手のこの生き生きとした子どもたちが遊んでいる様子をですね、もう指のところでもう細部まで、ここはきめ細やく表現、やかにですね、表現をしていくというところが、まあ、そのコンクールで、まあ、見られる点かなと思うんですけれども、ここはですねやっぱり、原点に立ち返ってですね、右手と左手は別々に練習して、右手はもう本当にもう見ないでもね、もういつでもこのスタッカートスラースタッカートっていうね、あとテヌートっていうね、この連続性のところですね、ここがやっぱりうまく表現できるように、いつでも表現ができるように、右手がまずできてから右手と左手を合わせるっていうことがやっぱり大事かなと思うんですけれども、ちょっとね本当にたったこの8小節ですね、8小節を、まあね、説明するだけでもこんだけまだ足りないぐらいなんですけれども、今度はですね、次回の時にですね、ここからはまたさらに難しいポイントなんですけれども、9小節目以降ですね、またご説明してみたいなと思います。今日もご視聴ありがとうございました。